映画ザ・マジックアワーの舞台は港町スカゴ、日本のどこかにありそうでなさそうでなさそうな町、まるでセットのような町。ザ・マジックアワーの本当の主役はこの町そのものなのかもしれません。佐藤浩市には内緒だぞ。ここはいい町だ。彼らこの町で何をやろうとしてるんですか。舞台は誰も見たことのない街、ザ・マジックアワー。映画ザ・マジックアワーはもちろんコメディですが、犯罪映画でもあるんです。ギャングのボスが出てくるし、おなじみ銃撃戦もあります。そしてギャング映画には欠かせないこんなシーンも。この映画は俺が成功させてみせる。僕たちの命はあの俳優にかかってるんです。これひょっとして映画じゃねえな。男たちの命をかけた大勝負が今始まる。ザ・マジックアワー。映画ザ・マジックアワーはもちろんコメディですが、恋愛映画でもあります。本当の愛を忘れてしまった一人の女、そしてその女に翻弄される三人の男たち。果たして最後に彼女の心をつかむのは一体誰なのか。止めてください。ねえ、一緒に街を出ない？今すぐ。ある愛の物語、ザ・マジックアワー。マジックアワーとは映画の専門用語で、夕方太陽が沈んだ直後のこと。つまりそれは世の中が一番美しく見える瞬間でもあります。映画ザ・マジックアワーはそう、映画についての映画です。村田さん、あなたの演技は完璧だった。主役は村田さん、あなただ。あなたには未来がある。生きる勇気を。ザ・マジックアワー。